ございます、はい、ということで、はい、今日はね、3on3、はい、もうほんまレイディースないんすね、もうほんまに。いやもう知ってるやろ。いや知ってると思うんですけど、いや一応、ま、いつも毎回待ってまうんで、紹介して、あ、紹介した方がいいか。一応してください。あのレイ君です。あ、レイです、ありがとうございます。あいや店、あ、もう知ってるもん。あ、まあまあそうっすね。これ見てる人、あ、もうまたかってなってる。これ見てる人誰ってならん。一応な、まあ、一応邪魔してるんで、はい、ちょっと今日は久々に、はい、まあ、見てみた動画やろうかなと思って、はいはい、せっかくなんで、はい、この前やってたやん3on3。 はい、やりましたね。戦国、しかも大阪で、僕初めての大阪バトルやったんです。戦国 MC バトルはいの、まあ 3on3 であれだ、3対3みたいなことですよね。そうです、はい、で、レゲエチームみたいな感じで、はい、レイ、ケンティ、キョトラ、はい、3人でと、相手チームがライマーズ会っていう名前で、はい、ミメイ、クラッシュ、バチスタ、はい、はい、その3人ですねとやるっていう。はい、で、まあなんでこの3人なん？ね、いや僕これ誰が選ぶん？僕のところにブッキング来た時は、うん、あのケンティ君も出るんですけど、うん、どうですかって言うと、あ、ケン君出られたら僕も出ますって言って、うん、で、なんかちょうどこの3人で今コンビも書いてるんですよ。これをきっかけにってこと？いや、違います。その前から、そう、このブッキング来る前になんかあのケン君のバー行ってキョトラと遊びに行って、あ、3人でやろうぜって言って。あ、そうなんや。で、あのビガンレディっていう曲あるじゃないですか、もともとジャマイカの、うんうんうん、あれスーパーキャットな。そうそうそう、はい、あのビガンを美しい顔でビガンレディって言ってなるほど。で、曲書こうぜって言ってるってちょっと進んでる時にブッキング来て、うん、で、ケン君出てレイってもう一人誰にしようってなったら、じゃあもうキョトラでビガンレディってよってなって。あ、そうなんや。そう、そういうことです。はい、なんや、なんかあんまこの組み合わせを見たことない。まあそうっすね、確かに。あったから、はい、なんなんやろなって思ってた。はい、どういう流れがありました。あ、そう、もう曲が元から合ってんな。そう、作ろうっていうので進んでて、だチーム名もそのままそこ決まりました。なるほど、はい、これだからみんな多分知らんと思うね。そうですね、知らんと思う。そもそもこれ、まあそれはたまたま3人で曲やってたから、じゃあキョトラってなったやと思うけど、はい、これどういうあれでみんな選ぶの？どこですか？この3人って誰かがに言うて、例えばレイに言うて、はい、その 3on3 やるから、はい、レイに言うてレイが2人集めるパターンみたいなのが多いもうあるんすかね。なんか基本は多分その戦国側がこのチーム良さそうやなみたいな感じやと思うんす。あーすごい、はい、で、なんかこの時そのタイサイトのライマーズ会員は、決勝まで行って優勝したんですけど、はいはいはい、のミメイが言ってたのは、ミメイにブッキング来て、あとの2人をテコが選ぶみたいな。そうそうそう、選ぶというか、そのなんか指名したみたいな感じのことは言ってましたね。なるほどな。毎回気になってて、どういう基準で3人選んでんのかな。はいはい、で、僕前回も 3on3 出たんですけど、うん、その時はレゲエ勢で行こうってなったんですけど、その時は誰が出てた？その時はレゲエ俺だけやったんですよ。で、なんやブッキングがうまくいかんくて、レゲエチームを作りたかったらしいんですけど、はいはい、で、俺結局余って余ったんですよ俺だけ出れるってなって、結局 ID とゴメスだ、なんかその関連性ない感じで結局出てって感じ。そんなでもリンクなかったらさ、はい、そう、うまいこといこう。だその時は1対1を3回やったんですよ。あ、そういうことか。そうです、今回はもう3対3、2対2、1対1みたいな。あ、なるほどなるほど。そうです、なんで、なるほど、今回ちょっと、じゃあまあちょっと一回見てみましょうか。う、ね、どんな感じになったか見るのちょっと恥ずいな。はい、はい、じゃあいきますよ。はい、どうぞ。じゃあ第3試合呼び込みましょう。ミメイ、バチスタ、クラッシュ、ライバーズ会 VS 司会マカなんでね、これ。これもなんもない。お前なんで司会やねんみたいななれへんの、マカ。いや、もう多分これ多分ずっと出ててみたいな感じだと思うんですよ。なるほど。もうまあ勝ったりしてるし、司会側なんで、でもむっちゃいい司会してたっすね。あ、なるほどね。むっちゃいい司会でした。司会いい、はい、むっちゃいい司会。こう、こっちの気持ち分かってくれてるんで。ケンティ・クロス、レイ・キョトラ、ビッグ・ウェディング、ユー、ウォッ、ユー、ホッホッ。毎度どないもこないもあいえ山芋里芋それでは、この両チームにまずは 3on3 でラウンド1を戦っていただきましょう。この試合は DJ のだけとナナシがビートを提供してくれます。ナナシやね。ではまずは DJ のだけビートを聞かせてください。でも冴えない夢追いかけ
この時順番とか決めてんの？順番は決めてます、さすがに。ナイス DJ。 こちらで16人をやっていただくので、まずは代表者が先行後攻のジャンケンをお願いします。ジャンケンさせてもらっていいか。最初はグー、ジャンケン、ほい。ここででは、先行がビッグコンレディ、後攻がライバーズ、タイで16小節2本いきたいと思います。ラウンド1準備はよろしいでしょうか。始まるよ。始まります。先行ビッグ&レディ高校ライマーズ会レディーファイ。なかなかな天地以降はジャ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 、ウィー呼ばれて飛び出てジャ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 、なかなか名曲とらジャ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 、お前らだまだまだまだ誰も声を待ち待つビッグ&レディーの上にしか待ちこないがつらいこともはみ出し、リアルだけを奏で声と消えたこの歌詞を持ってライマーズに攻撃せばいしょ。それほんまに言うてんの、はい、もう息合ってた。しかもお客さんも大合唱でした。やっぱ大阪っていうのもあったと思うんですけど、はい、うわーみたいになりましたね。あ、そうなりました、なりました。おー、みんな言うやん。おーみたいになりました、なりました。へ、はい、そうなんや、はい、ほんまに言うてるやよ。なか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 まだまだだ俺言葉の段階ユーカネサージうるさい幕下てる俺はビヨンドレベゼン叩き上げ、なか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 俺のライブは国産で神奈川さん、神奈川さんから鮮やかだし頭下し揺らし、お前らはバラバラだな。俺はガードマンなしてるニューゲート、ほんまに言うてんぞ。落ち着いた歌って盛り上がるようなノリがある、死を脅かす時に小汚く腰を折りたたむ、俺はより高く上に飛び上がる。あー出た出た、また持ち歌言うてる、めちゃめちゃ下手でないかせろ、またええ加減な言葉がペラペラ言うてる、お前もペーナー。クラッシュもええわ、バチスタもええわ、ヒットのライブパクって言うな、ボケ。何言うてんねん、話ならんからこっち来んか。殺しにそうなお前の心臓に弾くピンコンってジャストミート、クリティカルヒット指定進行、コンプリートや殺しのミッション、はい、もう終わりって思ったやろ、終わってんのはお前らや、ボケが。京都で見たことないな、お前の顔。こっち来いって言われたから行くよ。何やったっけ、こっち今回。お前らは調子どうだい、俺は女神と相思相愛。コンクリートドープリートドープリート乗りこなしな黒人とボクシングまでに KO。 ドップオブザヘッド、ただのおふざけじゃねえところを見せるぜ、クラッシュにパス。ゲラ、レゲエのあんたらがヒップホップの俺らに持ち歌否定ってどうなってんの。リリック調俺は筆を走らす、今日はここに夢をばらまく。みんな3on3だと俺のこと敵に従って楽しそうだね。合わせる心拍を、地方抜きじゃ足りないインパクト。終了って感じですね。いやこれね、俺ミスったっすよ。え、ミスったんすよ俺が。あ、そうなん、そうなんすよ。あの、あ、キョトラがパッてこう巻いたのはあれほんま全読んで回そうって言ってたんすけど、うん、もう俺未明にあれ言いたすぎてもうこれ絶対言うたろうって言ったら全くあかんじゃないですか、なんか相手に言い返すことを。それはね、これ絶対言うたろうと思って言って満足してもって2小節で下がってもったんすよ。あ、なるほど。そうで、あのケンティ君もだ次4行くはずやったんですけど、うん、多分俺の尺が2やったから、うん、ケン君も多分2の間になってもうて、はいはいはい、でキョトラ4行って4余ってもうてみたいな。あ、そうだ、これそういうことね。負けたん俺のせいやなと思ってます、これは。あ、そうだ、はい、じゃあブロッコリー食べてもらおうかな。うん、頑張ります。そうそう、2人がいいんであれば。なるほどね。はい、これミスったっすね。なるほどなるほど。まあでもなんかあのこれな、はい、結構ここの切り抜くめっちゃ上がってくるね俺の。あ、マジですか。あ、嬉しいです。ほんまに言うてんの。はいはいはい。あ、こうなんか迫力ありました。なんかで結構なんかそのバトルヘッズのコラ、はい、なんか一体感やべえみたいなコメントみたいなまあ見てて、はいはいはい、これあの感じ好きやったら絶対ラバダブ好きやん。そうなんです。でなんか一回その曲作ってるくだりで一回これの話にもなった時に、うん、でもうラバダブしましょうっていう話をしたんですよ、うん、全員で、うん、いつもやってることを読んで回しましょうみたいな、うん、そうだ、それを見せようと思ってやっ
て、まあ、そう伝わってたんやよかったっす。だからそうそう、ラバダブ見に来てくれって感じですね。ラバダブ見たら多分もうむちゃくちゃ多分大好きやと思う。ずっとおもろいと思いますよね、うん、ラバダブめちゃくちゃおもろいやんってなると思う。これ今のあの感じが好きなら。はい、みんな未明の文句言うやん。はい、嫌いなん。俺は一回負けてるんで嫌いです。じゃあとやっぱ一番知名だるし上手いんで、やっぱちゃんと返してきよるんでっていうのもあって、まあ、まあシンプルに一回負けたから嫌いっていうのもあるんですけど。ああなるほど、はい、なんかやたら攻撃するな。なるほど。先はアベマでって感じです。アベマでみたいな、はい、でこの子らが優勝した。そうです。だからまだ優勝してくれたからよかったっす。優勝してやって言うたんで、はい、またあったら出んのこれ 3-4-3。いやどうす、やっぱメンバーによるっすね。今回はそのちょうど曲やってたし、次俺呼んでやる。でどう思いますか。最初3-4-3やります。最初から3-4-3の方が楽ちゃうん。楽、まあ、まあ歌う量少ないんでね。楽っていう言い方よくないです。楽っていう言い方よくない。いやだからそのさ、はい、負けた時のあのうわー感もさ3人で割れるやん、はい、あまあ確かに。いやただ1人の時より、はい、こう行く時もさ3人おるからさ、はい、ちょっとこう、まあ、気は楽っすね。気は楽やん、はい、だこれこう1回の対戦で5試合してるんで、もう消耗は半端ないっす。そうかそうそうか、キョトラ戦う量は多いんか。そうです、キョトラは5分の4で出るんでこれ。なあ5回なるほど。そうそうそう、それはあるっすね。あそういう面ではしんどいな。そうです、このルールで言ったらそうっすね。なるほどね、はい、3立てしなか終われないんで。あそうか、そういう考えたらしんどいけど。しんどいっす。しかもこう1日に2回負けるっていうこともないんで、ほんまは。あ、そっか。そうそうそう、負けてもう一回行って、もう一回負けた時とかもほんま心折れそうなんですね。じゃあ次、俺声かかんの待ってる。あ、じゃあさ、戦国の人言うてますよ。戦国の正社員さん。まあ、マースを上げててほしいですね、バトルに。でも誰も呼んでくれんね、俺。いや、絶対言えないことになると思いますよ、出たら。なんで？むちゃくちゃ盛り上がると思いますよ。そうなん。はい、むっちゃ盛り上がると思います。出たいわ。はい、出てほしいです。絶対やばいっすよ。出たいね、ゲストライブ。めっちゃ出たいね、はい、誰も呼んでくれ。逆に恐れてるんかもしれないですよ。もう盛り上げすぎてまうから。なんでジュニア君が出てまうと。いやでもそうなんで、あの来てるお客さん俺のこと知らんやん。いやでも関係ないと思うんですよ、多分。もうほんまノリいいんで、バトルのお客さんは。はい、余裕やと思います。でもたまに見てんねん俺、アメバとかでさ、はい、見てんねんやんか。ほんだらさ、戦う前からやってたりするやん、はいはい、アーリーから、はい、放送あんねん。いや、あの、ね、DJ の人回してんねん、はいはい、で、まあまあ盛り上げてたらさ、はい、DJ 盛り上げすぎやってとかコメントあんねん。おお、なるほど。いやでも、はい、えみたいな。はいはい、わかります。なんか、はい、そういうコメント見て、うん、あ、BGM 感覚なんやなと思って、はい、ああそうですね。だから俺とかその例えばもし出て盛り上げたら、はい、文句言われんやろ。いやそうだから盛り上がりすぎてまうから。盛り上げて文句言われるんやったら出ん方がええ。いやでもそう思いますね、別に、うん、まあまあまあ余裕やと思います。ということで、はい、まあ、あの今日はでもこれだけちゃうんでしょう。そうです、はい。もうなんか噂じゃね、はい、もうレイがツアーをするって。あ、そうなんです、聞きましたよ。はい、あの透明版ツアーを、はい、マニフェストツアーっていうので10月10月6日が東京、10月6日東京、はい、日曜日です、はい、で10月20日が名古屋、はい、日曜日です。で10月26日が、土曜日大阪です。なるほど、はい、でチケットの詳細はちょっとまだ言えないんですけど、言えるのは7月1日から僕ファンクラブやってるんですけど、ポーガティブっていう、そこだけ先行販売。あ、ファンクラブ先行、ファンクラブ先行で1日。じゃあまあ、あのレイのツイッターとか、まあ、インスタ見てたら分かるって感じ、はい、情報。そうっすね、もう常に結構発信してるんで、はい、まあ久々のツアーじゃいます。ツアー、そうっすね、ツアーって言ったら、まあ、コロナ前ですかね、バンドツアー回ったぐらい。むっちゃ昔にレイのツアー出たことあるんで。むっちゃ昔にツアーっすか。あれツアーちゃうんかな、東京。ああ来てくれましたね、はい、ありました、ありました、ありました、はい、そうですね、タワレコ、はい、タワレコの地下のとこですね。そうそうそう、はい、あの別件で来てはってみたいな感じでしたよ、確か。なんかで来ててんな。そうそうそう、なんかその靴とかそっち系のイベントやったと思うんです、しかもそれ。あ、かも。そうそう、それ終わりで来てくださって回してもらってって感じです。はい、そうですね。あれぶりってこと、ツアー。いや、あの後ももう一回バンドツアーやってます。あ、そうなんや。あれは多分レーシング。そうですね、6年前、7年前ぐらいですか、はい、で、はい、しかも、はい、もうあれだよ、今週曲出るでしょ。そうっす、4月1日にで、そのファンクラブ先行のチケット発売日の、8時にそのマニフェストツアーっていうんですけど、今回、はい、でマニフェストっていう曲出します、出ます。
もう全部もう繋がってる。全部繋がってます。もうレイのではマニフェストを見て、はい、聞いて、はい、聞いて、もうだから7月1日の8時に MV 公開で、あ、 MV が公開で、 MV 先っす。はい、でその同じ週の水曜日の3日に、はい、3日0時に、各種サブスク配信開始って感じです。はい、じゃあ引き続きちょっとみんなチェックして、お願いします。チェックするだけでいいんでね。いや聞いてください。広めてください。まあでもチェックしてちょっとライブ行ったら、はい、もう一緒に合唱みたいな。そうっすね。いや結構だから今いろいろダンス呼んでもらってるじゃないですか、うん、でも基本歌ってるんですけど、やっぱここ、うん、してるよ、そう、はい、なんかやっぱリアクションあるんで、はい、いけんねやこれっていう、結構自信的には なってますね。お客さんのリアクションがあるんで、出てないのにリアクションあるんで。ツアー何分ぐらいやんの。いやそうっすね、1時間半はできたらなと。あ、なあ、もうじゃあもうたっぷりレイ向いてる。たっぷりすると、他もクレジットしないんで、はいはい、もう僕のみ。さすがやね。でまあ、そこら辺もこうマニフェストというか決意表明的な感じで、まあそれがかっこいいですよ。はい、まあじゃあ引き続きちょっとレイの動向を皆さん、はい、チェックしてみてください。お願いします。